皆さんこんにちは、エルザです。今回は範囲回復とデバフ解除持ちのスキルで安定感を上げつつ、必殺技で火力もアップできる優秀なヒーラーフォフォを普通プレイヤー視点で解説したいと思います。フォフォが登場して結構経ちましたね。ヒーラーということで様子を見ていましたが、評価が最初の頃と今ではちょっと変化があるように感じます。ガチャもそろそろ終わりですので、実際に使った感じはどうなのか話をしていきたいと思います。それでは早速解説していきたいと思います。それでは早速ですが、ガチャの結論からいきたいと思います。フォフォに関してはヒーラーとソンゴでいいキャラがいないならありなキャラとなってますね。無節がいるなら急ぎで欲しいかって言われるとちょっと悩むところです。なんですが、僕自身は白露と不減を所持しているので、まあ、白露よりも回復ができてかつバフが欲しいっていうのがありました。でカフカの編成でも相性がいいというのを聞いてましたので、まあ、今回は引くという判断をしましたね。ですが使っていると緊急回復ができない分、編成の育成によっては事故が起きやすいっていうのがありました。その点がかなり気になりましたね。またフォフォのスキルに関してなんですけど、若干オートだと回復の頻度とかタイミングが悪く感じましたね。まあ、回復の頻度に関してはリンクスが出た時からちょっと気になってはいましたが、その影響も受けてるような気がします。で、白露の場合はそんなことはなく、まあ、必殺技の割り込みっていうのがあった分、なんか回復の頻度がフォフォに関してはより少なく感じるっていうのがあるかもしれないですね。ただし育成が進んでいった場合は火力アップにはかなりの恩恵があるのかなと思ってます。回復とバフを一人二役してほしい場合はもってこいのキャラっていうところですね。正直引いてよかったなぁとは思ってます。それではガチ評価はこれくらいにして、性能面などの紹介をしていきたいと思います。フォフォの特徴についてですが、バフサポート特化のキャラクターとなってます。ヒーラーとして回復の倍率が高めとなっており、回復力だけで言えばトップクラスの性能となってますね。それに加えてデバフ解除もあります。厄払いをフォフォが所持していた場合、味方は回復とデバフ解除を6回受けることができますね。この点だけで回復面はかなり強いヒーラーとなってます。さらに必殺技で EP の回復と攻撃力バフを付与できるので、味方の回力維持には貢献できるんですよね。まあ、EP のバランスによっては立て直しや短期決戦に持ち込めるので、サポーターとしてもとても優秀なキャラと言えます。スキルと必殺技の紹介に入りたいと思います。最初はヒギから紹介です。ヒギは範囲内にいる敵に対し電波飛散状態を付与します。付与されると相手は逃げていくようになり、そのまま戦闘に入ると攻撃力マイナス 25% のデバフを付与するという効果がありますね。ただこれに関しては 100% の基礎確率となっているので、高確率で初動から相手の攻撃力を下げることができるとなります。まあ、場合によってはかからないということですね。まあ、高難易度のボスとかでも使えるので、こういった面では有効かなと思います。続いてスキルについてです。スキルの発動により拡散回復が可能となってます。メインの対象を中心に左右の味方を回復できます。回復量もメインが高く、左右のキャラは若干低めとなってますね。さらにメインのキャラのみデバフ解除を行います。スキルを発動すると厄払いというのを2ターン獲得します。残りのターンは画面で確認ができますね。厄払いを所持していると味方のターンが必殺技を使用するために HP が回復するようになっています。さらに HP50 倍以下の味方がいれば追加で回復を行ってくれるという効果もありますね。さらにさらにデバフは1つ解除してくれます。このあたりがやっぱ強いなと思いますね。しかもこのデバフ解除なんですが、よく見てみるといいんですけど、あのデバフに関して持続ダメージとかそういった効果を受ける前にターンが来た時点で解除をするんですよね。その後に回復もするので事故率がガクッと下がるんですよ。これがめちゃくちゃいいなと思いますね。もちろん使用回数は変わっていきます。まあ減りますが、2ターンに1度のペースでスキルを発動すれば安定的に回復とデバフを提供できるっていうのが強みとなりますね。しかもこれは自分にも発動するので、ヒーラーが行動の機会を失うっていうことも減るので、この点はかなりいい点かなと思います。白露とかね、使ってるとやっぱデバフの効果で回復を逃すってことありますからね。
フォコのヒーラー面をほとんどこのスキルになってくれるというところなので、かなり重要なところとなりますね。続いて必殺技についてです。緊急の回復はできませんが、攻撃力バフと EP 回復を味方全体に付与できるのが特徴となってます。しかもその数値は EP なら最大 20%、 攻撃力は 40% まで付与することができます。このバフは単体で見ると低運には劣りますが、チーム全体にかけるということを考えるとかなり強力なのがわかると思います。チーム全体の EP 効率を上げることができるので、アタッカー編成など大活躍できる必殺技と言えますね。その他の強化面としては、厄払いの効果を1ターン伸ばしたり、 EP を1回復などサポート寄りとなっています。厄払いの効果を維持できるかが頬にとって大事ですので、テンプは早めに獲得したいというのがありますね。強化の優先度としては、スキル、追加、テンプ、必殺になっていきます。まあ、なるべく平等に育てるのがいいですね。それでは高円錐と異物についておすすめを紹介したいと思います。星5に関しては持ち武器が一番ですね。その次に自節となります。まあ、結構ね、自節でもいいなと思いますね。今回自節でやってますが、何の問題もないなと思ってます。星上に関しては、ようここにいるぜと今がちょうどがいいです。まあ、こうやって見た時に高円錐はやっぱ持ち武器が一番ですよね。で、その次に自節となります。まあ、十分な HP と注力を得られるので、こちらを持ってるなら使うのはありですね。で、星4に関しても星5より劣ってるっていうわけではなく、星4も HP アップと注力を基準に選ぶといいです。で、配布武器に関しては今限定となってますが、こちらゲットすると最大で 24% も HP を上げれますので、こちらもかなり優秀だなと思いますね。で、異物に関してなんですが、火脚、メッセンジャー、ボイヌ選手の組み合わせがいいです。基本的にはこの構成でいいのかなと思います。ただし、ジンなどをメインアタッカーとして使う場合はピノコニーもありですね。同じ属性で火力が上がりますから、こっちの方がいいですね。それでは各装備のメインステに関してです。銅は治癒、足は速度、オーブは HP、 連結縄は EP となります。サブに関しては HP、 速度、防御、効果抵抗ですね。このあたりは装備するものでちょっと変わってくるところかなと思います。まあ、正直 HP をガンガン盛れば回復量も維持できますし、このあたりはね、HP を基準に考えていくといいんじゃないかなと思います。それでは編成について話をしていきたいと思います。ホホはヒーラーの枠となるので、火力補助として使うのが一番いいです。まあ、現在なら下腹をメインとした持続パーティーですね。攻撃力が反映されるので相性のいい編成となってます。続いては追加攻撃持ちのキャラですね。トパーズやクラーラを採用すれば、ダブルアタッカーでスキル消費も抑えれます。まあ、トパーズに関しては異物で強化が来ましたのでね、このあたり使い勝手はすごく良かったです。あとはフォボとの回復の相性もいいので、耐久面でも優れててとても便利でしたね。で、最後にですが、フォホは2ターンに1度スキルを発動する必要があるため、 SP を抑えた編成というのとめちゃくちゃ相性がいいです。で、最後紹介する中で一番いいのが、まあ、軽流ですね。これをメインアタッカーにした編成が一番強いなと思います。しかも EP 回復をするので相性がめちゃくちゃいいんですよね。軽流に関してはどれだけ必殺技を発動するかっていうのが持続につながりますからね。で、こちらの編成なんですけど、高火力の敵に対しては不安を覚えるっていうのがありますね。どうしても一発が高いとやられちゃいますからね。で、デバフと回復量である程度は安定した火力を出せるいい編成となっているので、まあ、このあたりは育成次第で使い勝手が変わるのかなと思います。最後にフォフォに関しての注意ですが、途中でお話もしましたが、 SP の管理が非常に大事なキャラとなっています。厄払いの所持によって回復やデバフ解除を行っていきますので、 SP 枯渇はかなりの問題となっていくんですよね。特に2ターンに1回となると、フォフォ自体が通常攻撃をしても SP0 という感じになるんですよ。プラマイ0となるので、味方とのバランスが非常に大事です。まあ、ここに陰月を使うとかってなると、もうちょっとバランス狂いますよね。ただでさえ3使うので、ちょっと回復とか、あの、フォフォに回す分がなくなるっていうのが出てきます。あと、フォフォのスキル発動に関してですが、オート戦闘だと思ったように回復をしないことが多々ありました。
これは最初の方でも話しましたね。で、これが意外と厄介で、強めの敵の場合は目を離すと壊滅している時があります。なのでボートの際は非常に注意が必要です。結構ね、あの2ターンに1回使ってほしいなとか、 SP の残りがあったりするんだけど使わないっていうのはありました。手動であれば全然問題ないっていうところなんですけど、このあたりはシステムのアップデートに期待したいところとなりますね。ちょっと回復に関して緩いなという感覚があります。まあ、ただそれを抜いても正直引いてよかったなと思ってるキャラクターなんですよね。回復デバフこのあたりでね結構楽できてるので、個人的にはいいキャラだったなと思います。はい、ということで、今回はここまでとなります。ご視聴の方ありがとうございました。スタレの動画に関しては解説ができるときに動画をちょっとずつアップしていきますので、応援してくれる方はチャンネル登録と高評価をお願いします。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。